一望できるな。いやこれ私道かわかんないけど。そうだね。ちょっと膝痛いけど大丈夫。こう本格的に私道っていうか、おお。これはズームレンズとか欲しくなりますな。ああ、電線が邪魔だな。そうだね。すごい景色いいな。